おいでおいで、ここおいで、ほら1メーター。はいで。トラ君。はい。トラ君。はいで。こっち。はいちゃん。はい来た。はい来た来た。ラッキーちゃん、どっち向いとんの？ラッキー。この距離まで来るの珍しいな。ラッキーさんのこんな近くまで来るの珍しいな。あんた体重何キロだったかな？8キロだったかな、確かそうだったよな。違ったかな、確かそうだった。ラッキーさん、ラッキーさん、出てますよ。出てますよ。ラッキーさん出てるよ、絶対。トラ君。そして今度はトラ君もデンさんにやきもちを焼くという、もう視覚関係になってるからね。な、トラ君。トラ。って言うと、レイちゃんがまたやきもちを焼くと。本当に。
とる？出てますか？すっごい胴体ずんどうになってき